こんにちは。ロスト&ファウンドの北山です。ロスト&ファウンドは忘れられてしまった大切なものが見つかる場所です。長く愛用できる日用品を数多く取り扱っております。本日ご紹介させていただきますのは、堤朝吉漆店の金継ぎコフレをご紹介させていただきたいと思います。1909年創業ということの漆のメーカーといったところで、ロスト&ファウンドの母体の日光株式会社もですね、1908年創業なので、年子みたいな間柄なんですけれども、ずっと漆をですね、長く作っていらっしゃるんですけれども、どうすれば今後も漆のメーカーとして継続できるのかというのをすごい研究したり活動したりしながら今新しいことに取り組みをしているというような会社になります。その中の一つで漆の一歩というプロジェクトがあるそうで、それこそ漆の木って今国産のものって本当に少なくなっていて、その漆の木をですね、植樹したりですね、若手の職人さんであったりアーティストの方を育成するようなですね、プロジェクトを展開したりしております。なので言ったら、次につなげるであったり環境に配慮したとか、そういった文脈で言うと本当に母体の日光に非常に近いなというふうに思います。で、その中でそういった活動を紹介するお店でアンドというお店が京都の烏丸と五条の間ぐらいにございますので、ぜひ皆様もお近くに立ち寄った際は立ち寄っていただければなと思います。重要文化財だったり国宝とかそういったものの修復に漆を提供してまして、本当に漆の業界の中では老舗でもあり、生産量もキープをしているといったような企業になります。で、そこが作っている今回、金継ぎコフレという商品になっております。数多く金継ぎコフレ、金継ぎセットみたいなものあると思うんですけども、我々はやっぱりその、堤朝吉漆店さんの、やっぱり歴史であったり、本物といったところを大切にするというところもありですね、本当の漆を使って、初心者の方から、プロの方までですね、お使いいただけるようなセットに仕上がっているといったところで、自信を持ってご紹介させていただきたいなと思います。はい、で、このボックスであったり、この、なんていうんですか、セットのこだわりというのが非常に、堤さんの方では強いというふうに伺っておりまして、で、実際に今こう見ていただきますと、中もですね、ボックスしっかりと分かれているんですよね。結構配送されてお店にご自宅に届いた時にごちゃごちゃになったり、あと片付けにくかったりっていったところを解消するためにですね、堤さんの方で、実際に金継ぎの講師の方なんかに意見を聞きながらですね、このセットを開発したそうで、非常に細かいところまでこだわりを持って作られています。今この瓶を抜かせていただいたんですが、粉物に関しましてはこういった瓶詰めになっております。で、付属のさじでですね、小さい方と大きい方がありまして、適量取れるようになっております。で、これやっぱり瓶じゃないとなかなか小袋ですと非常に取りにくかったりしますので、そういったところの配慮があるのと、この瓶自体も、わかりますかね？穴のところに、カッティングが入っているんですけれども、そのカッティングされたことによって、非常に収まりが良いというか、移動しても、外れない。それでいて、片付けやすい。といったところのメリットが非常にあるのかなと思います。で、一つ、何も入ってない穴もあるんですけれども、これに関しましては、堤朝吉漆店さんの、サイトの中でですね、オプションで違う色の漆とか、そういったものを販売してます。で、もちろん、これなくなってしまったら、追加の漆っていうものもですね、非常に、追加で、購入が可能なので、そういったところも長く使っていただける金継ぎコフレセットになるかと思います。もう一つはですね、こちらの漆ですね。漆はこういったチューブに入ってます。で、よく皆さんもボンド、瞬間接着剤等々で一回使って普通に置いてしまうとですね、次使うときにも固まってて使えないとか、そういったところが出てくるかと思うんですけれども、こちらはですね、
開けてそのまま下に、差し込むことでですね、下にやっぱり液体が来ますので、乾燥をしないで、次使うときも、スムーズにお使いいただくことができるというところも、非常に気を使って、考えられているなというふうに思います。で、こちらのセットの特徴の一つとしても、トレイがですね、出荷時はこのような形で入っているんですけれども、到着しましたら取っていただきまして、筆関係に関してはこういったトレイを使いながら、作業ができるようになっています。で実はこれ、弊社のスタッフのものになるんですけれども、使い終わった後に、こちらのテレピン油というもので、筆を洗ったりするんですよね。その際に、筆をですね、そのまま、オイルがついたまま保管するんですよね。そのためにこういった特注のキャップまでですね、堤さんの方ではご用意をして、販売をしていると。で、これ、やっていただくと、油が漏れにくくなるのと、あとそれでもやはり漏れてしまうので、こういったような感じで巻いて保管するといったところを推奨されております。こちらも非常にいろいろな道具が入ってるんですけれども、こういった収納しやすかったり、作業がしやすかったりっていうところも非常に考えられているのかなと。やっぱ本格的な金継ぎになりますので、使うものはやっぱ本物ということで、金の粉、金粉ですね。こういったものも 0.1g、0.1g、合計で 0.2g の粉をご用意しております。やはり仕上げの時にですね、こちらにあるように、やっぱり筋がしっかりと入る。そういったような仕上げにしたいということであれば、やっぱり金を使っていただくのがいいのかなと思います。もちろん、銀であったり、真鍮であったり、銅であったり、いろいろあるんですけれども、弊社の方では、堤さんの方でも、金といったところをしっかりとこだわって作っているというところですね。あと、作業のお皿であったり、やっぱり漆、手がかぶれたりしますので、こういった手袋。あと、メンディングテープですね。結構これ重要で、途中で仮止めする際とかに必ず止めていかないといけないので、こういったメンディングテープがあると非常に便利かなと思います。あと、漆の磨き上げの時に使う、紙やすりですね。これも粗めと中ぐらいと細かいものと3タイプご用意をしていただいてますので、用途によって使い分けることが必要になりますので、そこら辺もですね、取説、あとムービーを見ながら、ご覧いただければなと思います。あとやっぱりどうやって作るかわからない、どうやって金継ぎするかわからないっていう方が非常にやっぱ多いということで、当初こういった紙のものでご説明をしていたんですけれども、堤さんの方ではですね、ムービーを全11回に分けて、ご視聴いただくことができます。で、最初の3話だけはですね、どなたでも無料で見れるんですけれども、それ以降のところですね、に関しましては、ここにパンフレットがありますけど、パンフレットの中に入っているパスワードを入れて、ご覧いただくような形になっております。3話まででちょうどこの、接着が終わるところぐらいまで、ご覧いただけますので、もしご覧いただいてご興味があれば、ぜひこういったものを揃えていただいて、金継ぎしていただければなと思います。で、実際のところはですね、我々もですね、堤朝吉漆店さんの完全バックアップをいただいてですね、ロスト&ファンドの店舗の下でですね、ワークショップを定期的に開催させていただいております。で、その定期的に開催していただいている講師さんがマセさんという方なんですけれども、堤朝吉漆店さんの、このムービーの英語バージョンであったり、そういったものを監修していたりですね。あと、東京芸術大学で、文化財なんかの修復の研究をされているような、方になるんですけれども、そういった方が今回、漆の、金継ぎとしてですね、講師として、弊社の方で教えていただいてますので、この後ですね、マセさんの方から一言コメントをいただこうかと思ってますので、ぜひ、ご覧いただければなと思います。はい。では、マセさんにですね、いろいろ聞いていきたいと思います。まず、マセさん、自己紹介お願いできますでしょうか。はい。
漆芸家の間瀬春日と申します。普段は漆での造形作品を作ったりとか、金継ぎ等の修理を仕事にしながら働いています。でまたこの金継ぎコフレを出している堤朝吉漆店のパートナーとして金継ぎワークショップの講師や海外製品の制作協力などもしております。今日はよろしくお願いします。ありがとうございます。はい。ロスト&ファウンドでもワークショップ、何回かさせていただいてるんですけれども、金継ぎの魅力って増さん思うところございますでしょうか？そうですね。金継ぎはやっぱり修理の中でも食器として物が使えるようになるのがすごく魅力だなというふうに思ってます。やっぱ直近で1日でできる金継ぎとかもあるんですけど、どうしてもやっぱ熱に弱かったりあまり人体に良くないものがあるので、飾りとしてはいいんですけど、食器として使えるのが一番素材としての魅力かなと思います。あとは仕事としては直したら喜んでくれる方がいるというのがすごく嬉しいところですね。ありがとうございます。この金継ぎ、ワークショップ最初のところだけやるんですけれども、その後ですね、やっていくにあたって、増さんのこだわりの道具みたいなものってあったりしますか？はい、大体の道具はこの中に揃ってはいるんですけれども、私が仕事で愛用しているのはこの障子用のカッターがすごくおすすめです。で普通のカッターで糊を削り落とすっていう作業があるんですけど、こっちはこうやって当たるんですけど、特にカップとか回りやすいものの中で内側ってすごく刃が当たりづらい中で、この障子用のカッターがすごく刃が丸いので、こう内側の作業をするのにとても使いやすいので、これはめちゃくちゃおすすめです。なかなか普通ではお目にかかれないようなものですがあんまり見ない。はい、そうですよね。皆さんもちょっとこの丸いですね、刃のカッターをですね、ぜひ探して見てみてください。おすすめです。ありがとうございます。はい。増さんのインタビューでした。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、増さんのコメントなんですけれども、いかがでしたでしょうか？我々もですね、実際に金継ぎをやったりですね、金継ぎに触れて、物を大切に使っていくっていったところを継続していきたいと思っております。金継ぎのこのコフレもですね、店頭でも販売してますし、オンラインショップの方でも販売しております。ぜひ興味がある方は、お求めいただけるかなと思います。あと、ワークショップの方にもぜひご興味がございましたら、お申し込みいただけたら幸いです。本日ご紹介させていただいたのは、堤朝吉漆店の金継ぎコフレのご紹介になりました。どうもありがとうございました。